Hi guys! Welcome to おかみず酒 ABC。 3代目おかみがお送りする日本酒チャンネルおかみず酒 ABC です。このチャンネルは日本酒の魅力を海外の皆様に分かりやすくお伝えするチャンネルです。以前の動画で皆様の疑問・質問にお答えしましたが、その第2弾として今回もお答えしていきたいと思います。 Let's get started! Here we go! おかみさん、今回も日本酒について海外の皆様が疑問に思っていることに答えていただきたいと思います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。おかみさん、質問の前にまずこの動画を見てください。こういう感じありますよね。では1つ目の質問です。 YouTube や TikTok で酒ボムというこのような動画を見かけるのですが、日本でもこのような飲み方をするのですか？このような飲み方はしません。酒ボムとはビールを注いだジョッキの上に箸を置き、日本酒を注いだおちょこを箸の上に乗せ、掛け声に合わせて机を叩き、ジョッキの中に落ちた日本酒と一緒にビールを素早く飲むというお遊びのような飲み方です。そもそも第二次世界大戦の終わりに米軍兵士が質の悪い日本酒しか手に入らず、そのまま飲むと美味しくないため日本酒を熱くしてビールと一緒に飲んでいて、これをゲームのように面白くしたのが発祥のようです。ですが当時からこのような飲み方をする日本人はそもそもいません。ただ日本酒の知識のない方が最初にこの酒ボムを知ってこういう楽しみ方をするアルコールだと感じてしまうのはちょっと残念です。ぜひそのままの日本酒の美味しさを知って楽しんで飲んでいただきたいと思います。では2つ目の質問です。はい、日本酒が透明なのはウォッカのように蒸留酒だからですか？いいえ、日本酒は蒸留酒ではなく醸造酒です。ビール、ワイン、日本酒などが醸造酒、ウイスキー、ウォッカ、ブランデーなどが蒸留酒にあたります。醸造酒は穀類や果実などを発酵させて作ったお酒のことで、蒸留酒は醸造酒を蒸留したお酒のことです。日本酒のアルコール度数は 15% 前後とワインと同じくらいです。日本酒は本来うっすらと黄みがかっています。ただ販売されている多くの日本酒は醸造時にろ過されて透明になったものが多いです。このろ過という工程は日本酒を透明にするだけの目的ではなく、変色を防ぎ香りや品質を保つために行われます。ちなみに以前の動画でサブカテゴリーについて取り上げた時にご説明した無ろ過という日本酒は、このろ過という工程を行っていない日本酒で無ろ過ならではの旨味や香りが楽しめます。ぜひサブカテゴリーごとの特徴を楽しんでみてください。では3つ目の質問です。はい、日本酒ってストレートで飲むのが普通ですか？ストレートで飲みますが、割ったり混ぜたりする飲み方もあります。日本酒は発酵された原料の豊かな味や香りをそのまま楽しめるのが特徴です。ビール、ワイン、日本酒のような醸造酒はそのままストレートで飲むことが多いです。一方蒸留酒は水割りやソーダ割り、ジュースなどと混ぜられることが多いです。ただ日本酒もアルコール度数の高い原酒などはロック、濁りなどはソーダ割りで飲んでも良いと思います。最近ではジュースなどと混ぜてカクテルのようにする飲み方もあります。今後の動画でこのような飲み方も紹介していくのでどうぞお楽しみに。では4つ目の質問です。はい、日本酒は他のアルコールより酔いやすいですか？正しい飲み方をすれば悪酔いはしません。日本酒を飲む時には飲んだ日本酒と同量の水を飲むことで悪酔いせずに楽しめると言われています。この水のことを和らぎ水と呼びます。日本酒を和らぎ水と一緒に飲むことを知らない方もまだ多いようです。アルコールは個人の体質やその日のコンディションでも酔い方は大きく左右されます。その日の体調に合わせてあなたに合った適量の日本酒を和らぎ水と一緒に体に優しい飲み方で楽しんでみてください。では5つ目の質問です。はい、日本酒って値段が高いほど美味しいのですか？確かに美味しいですが、高いだけの理由があるんです。日本酒の値段が高くなる理由として、1、精米部合が
高い。2、原料として使用するお米の希少性が高い。3、手間のかかる醸造方法などがあります。まず1の精米部合についてです。精米部合については以前の動画でカテゴリーについて取り上げた時にご説明しましたが、よりお米を磨けば磨くほど原料として使える白米の割合も小さくなります。そのため大吟醸や純米大吟醸などはこれにより手間もかかるため値段が高くなります。次に2の原料として使われるお米についてです。日本酒で使用するお米は酒米といって食用のお米より栽培が難しく値段が高くなります。酒米の中でも希少性の高い品種であればさらに値段が高くなります。最後に3の醸造方法についてです。多くの日本酒は機械で絞られたものが多いです。船絞りや袋釣りなど機械を使わずに絞られたものは手間もかかり熟練の技術が必要となり値段も高くなります。また人気の銘柄などは他と比べて値段が高くなりやすいです。しかし値段が高くないからといって美味しくないわけではありません。実際に多くの日本人は値段にとらわれず自分の好みに合った日本酒を飲んでいる方が多いです。皆様も様々な日本酒を試してみて大好きな一本を見つけてみてください。今回の動画はいかがでしたでしょうか。今回は日本酒に対する疑問・質問に答えてみました。これからまたわからないことがありましたらコメント欄の方にお知らせください。日本酒って面白そうだな、美味しそうだな、飲んでみたいなと思っていただけたらとても嬉しいです。 Thank you for watching. Please subscribe to my channel. See you next time.